ださいね。はい、はい、それではこれからお友達の3匹の子豚ちゃんたちを紹介します。かっこいいな。どんなもんだい。ブニーちゃん、できたよ。
ブーはできたか見に行ってみよう。ふーちゃん、狼だよ。早くお家に入れて。
大丈夫だよ、お兄ちゃん。昨日お家だもの。へっちゃらさ。やれやれ、右足のあれがすか。ここはフーの家だな。今度は2匹いっぺんに食ってやるぞ。こんなうち、俺様の息でぺちゃんこにしてやる。壊れないぞ。今度は体当たりだ。違って丈夫そうな家を作ったな。だがこれだって俺様の大軍みたいな息で起動してやるわ。それやや変だな。狼だよ、吹き飛ばされないかい。このうちはレンガだもの、びくともしないよ。大丈夫、安心していいよ。怖いよ、怖いよ、怖いよ。中には3匹の豚の声がするぞ。ちょうどいいや、3匹一緒にいただきだ。
いい、他の手を考えてやる。私、嫌い姫よ。嫌い。みんな子供たちに、ないしょ。誰か、ドアを叩いているよ。誰？嫌い姫です。行きに迷って、もう疲れて、歩けないの。どうかお家に寝てちょうだい。ちょっとだけでいいの。休ませてちょうだいな。本当だろうか。おかしいよ。白雪姫はこんなところにいるはずがないもん。そうだそうだ。白雪姫は隣の国の王子様と結婚して、お城に行っちゃったよ。こんなところにはいないよね。わかったぞ。本当は狼だろう。白雪姫なんかじゃない。チッ、バレたか。わーいわーい、狼が行っちゃった。狼が行っちゃった。狼なんか怖くない。3匹近いよ。今度こそ食ってやるぞ。小豚さん、助けてちょうだい。私は赤ずきんよ。狼に追いかけているの。どうかお家に入れてちょうだい。どんな格好してもダメだよ。だって分かっているんだから。狼だ、狼だ。チッ、バレたか。何か家に入るいい考えはないかな。そうだ、煙突から家に入ってやろう。レンガのお家に入ろうと、狼が白雪姫に化けたり、赤ずきんに化けたり、一生懸命だったね。ちっとも似合ってないのによくやるわよね。ねえみんな、狼が煙突から入ってくるって、何とかしなくちゃね。何かいい考えが浮かんだみたいですよ。
今行くぞ。三匹一緒に食べちゃうぞ。ありがとう、ありがとう。もう絶対に脅かしたり悪いことはしません。約束します。これからみんな仲良くしようね。